こんにちは。どうしても負けられない意地と意地がぶつかる今日の試合、雨の中の決戦となりました。実況は私西岡明彦、お隣の解説席には福西崇さんをお迎えしてお送りします。よろしくお願いします。お願いします。福西さん、芝もボールもとにかく滑りやすいというあいにくのピッチコンディションとなってしまいましたが、こういう日に注目するポイントはありますか？はい、こういう時は正確なボールタッチが大事ですね。この部分の差が普段よりもさらに際立つんですよ。あとはやはりスタミナですね。本日の試合は1FC ウニオンベルリン対 FC アウクスブルクのマッチアップです。こちらがホームチームの先発メンバーです。今日はノーマルな 4-4-2 のフォーメーションです。2トップの選手が攻撃を引っ張ります。こちらがアウクスブルクの先発メンバーです。攻撃的な 4-5-1 で戦うようです。カウンターに備えやすいシステムです。本日のホームチームはどう見ますか？シーズンは後半戦を迎え、ここ10試合ほど好調続くこのチーム、その勢いは衰えを知りません。素晴らしいパフォーマンスを見せてくれています。ゲザリ、いい形でゴール前まで持ってきました。入るか、1点リードにできるか。ここはしっかり決めてきました。リードしたとはいえ1点差です。試合を優位に進めるためにこの後も守りに回らないようにしたいですね。キーパー、今度はセーブしきれませんでした。1回は止めましたが、相手の選手がうまく詰めていましたね。こぼれ球を狙っていました。ナサニエル・チャロバー、ゲザル、いいカットです。一旦攻撃を防ぎます。タッチラインを割りました。スローインです。サポートを使うか。ニアポストにクロスが上がった。キーパーの守備範囲でした。主審が流します。アドバンテージを見たようです。さあ、スタジアムのテンションが上がります。守備への切り替えが早い。ここで止めます。ゲザリ、ここで勢いが止まってしまいました。ノツダ、これはもったいない。オフサイドです。ノツダ・ガクト、素晴らしいスルーパス、よく止めましたが、ボールはこぼれて、止めました。素晴らしい判断と反応でした。見事ですよ。これで2点差かと思われた場面でしたが、キーパーが素晴らしい反応を見せました。ここは簡単にボールを渡してしまった。
切り込んでいく。中央へ入る前にカットされました。ゲザル、ディフェンスの網にかかる。ボールを取られました。走り込んだ味方にスルーパス。ベストのタイミングでの飛び出しでした。はい、素晴らしいタイミングでしたよ。ここはゴールキーパーがうまく前に出ました。ちょっとコースが甘くなったか、カットされます。いいパスとは言えません。簡単にボールを失いました。前半終了です。後半です。雨が止む気配はありません。少しぬかるんだピッチコンディションですね。プレーにも影響が出そうです。これはまずいパスでした。相手に渡ります。ボールを奪いました。さあどう組み立てるか。絶妙なパス、よく前に出ました。キーパーがボールを拾い上げています。前半はこの選手の活躍が目立ちました。ゲームをリードするゴールを決め、前半の主導権を取りました。後半も1点取れればかなり楽になりますよ。強いシュートがいきません。キーパーが簡単に処理します。マークがいません。これは相手にパスしてしまいました。ひとまず前に出しました。スローインです。交代選手がピッチの脇に待機しています。ここはキーパーが素早く出ました。ボールをキャッチしています。このパスは読んでいました。ボールが足につきません。ルーズボールだ。味方がサポートに来ます。エドアルド・サルビオ、これはディフェンダーを越えません。サイドから中央を見る。スライディングでいった。ここはよくスペースが見えていました。素晴らしいボールだ。ひとまず危険なエリアからクリア。得点につながってもおかしくなかったですね。スペースへのボール、打ってきた。狙った。止めたが抑えられない。さあどうなる。このプレスは連動していましたね。スロボインになります。ちょっと納得がいかないという感じでピッチを後にします。ここは中央の選手にクロス、前に出しました。
ジェフリー・ハウエレウ。ディフェンスの網にかく見事なスルーパス。キーパーが前に出てボールを抑えた。サイドにスペースがあります。クロスの質が良くありません。ゴールキックになります。サポーターが声援で選手を後押しします。これはチャンスですね。残り時間もわずかですから、少ないチャンスをものにしたいですね。ボールを取りました。さてどうする。スペースに見事なスルーパス。ゴール、ゴール。これは自力の差が出てしまった形になりました。いやー、これは意外な展開となってきました。シュート数で完全に圧倒しています。そうですね、戦術がうまくはまっているんじゃないでしょうか。ナサニエル・チャロバー、ロドリゴ・エリー、アムル・ワルダ、ボールを持ちました。何をするんでしょうか。安定しています。またしてもボールをクリアしました。このパスは簡単にカット。ここでゲームの終了を告げる笛が鳴りました。試合が終了しました。相手を完全に抑え込みましたね、福西さん。ディフェンスに全く隙がありません。